はい、どうも皆さんこんばんは。世紀末博士と申します。今回はね、外で、焚き火をね、したいと思います。で、石を持ってきて、そこにね、火とかをね、置いて、いっぱい置いて、葉っぱで火をつける焚き火を作りたいと思います。まず、こういうね、木をいっぱい集めて、これをね、こういう木のところにいっぱいたくさん置いていきたいと思います。よし。このようにね、木を取って真ん中に置いていきます。そんな感じでいいよ。こんな感じで木をいっぱい置いていきます。そして、まだ足りないかもしれないけど、もうちょっとだね。そのタバコとかも、まあ、燃える、一応タバコも、燃える、例えばこういうタバコなんかもね、結構燃えるものになりますので、こういうのもね、ちょっと置いて、こうやって置いていきたいと思います。こうやってね、木を置いて、タバコとかを置いて、よし、こんな感じです。で、まだ足りないから、もうちょっと火に燃えるようなものを、持っていきたいと思います。これは、なんだろう。いや、でもこういうのは燃えるんじゃないかな。ちょっと折ってから、パキって折って、鉄かなそれなんだろう。ビニールと鉄が混ざったやそれをとりあえず剥がして置いていきましょう。なんかいろいろ置いたら多分燃えるんじゃないかなと思います。こういうのも使っておいて。で、最初に燃えるものって言ったらタバコだから、タバコに火をつけて、それに、そうそうそう。そしたらこういう葉っぱがなんかをね、ちぎって、いっぱいちぎって、して、これをここにいっぱい置きます。よいしょ。タバコはこれ。これは最後に置きます。まだ足りないな。多分木が足りない。火力がもうちょっとないとダメなんだろうな。ちょっと木を探したいと思います。そうだな。結構ね、火力がライターがあるのでいいんですけど、つくかつかないかっていうのは結構ね、ここは際どいところですけど、こういう感じで、おお、いいのがあった。これはいいですね。そして、これだ、これ。これを持ってくるといい。これやばい。わら。じゃあそれを次。このようにいっぱいこう、今ね、だいぶ集めました。こういう葉っぱをね、たくさん持ってきて、ライターをつけるということでね、やっていきましょう。まだ入れるか？もうちょっといいかな。どんぐらいでいいかな。よいしょ。よし。じゃあこれぐらいでいいよ。OK。タバコ乗せるぞ。よし。ちょっと待って。よし。ちょっと持ってて。ほら、火つけろ。手元をね。ほら、画材。こちらのね、タバコ。タバコに火をつけて。拾ったタバコだもんな、坂田。拾ったタバコに火をつけて、ちょっと風が。ちょっと火ついてる。縦にしたらお前、ライターだよ。どうした？つかんで。どうしたライター。落ちた。持ちかんかった今火。風があるんじゃないやっぱ。ちょっと風があるから、ちょっと待って。入ってる？入ってはいい。ついた。あれ？火がついてないこいつには。ちょっと待って。ちょっと火をつけます。ああ、風がないところに。この辺ね、
こう。落ち着いて、いいぞ。ついた。ついた？お、タバコついてきたね、ついてきたね。タバコに火つけてもさ、坂田あれだね。葉っぱに火つくのか？実験やってみよう。こうやって、よし。手元落としてね。よし、いけいけいけ。無理やろ。もう大体直接葉っぱとかにつけた方が早いと思う。つけてみよまあやめとけ。置いてやった方が早い。怖いよ、お前。下からつけた方がいいんだよね。枯れ葉とか。枯れ葉が一番燃えやすいよ。すぐ鎮火するだし。だいぶ火ついてきた。ほんとはこれでフーフーしたり、ほら、風を送ってさ、ほら、火つけていくね。う。なかなかつかんない。もうこれサバイバル訓練だ。これでサバイバルできなくね、俺ら。そういえば、ここでするとか。前話したのありね。どうだ？いいかな。どっか。下の方に置いた方がいいよね。なかなか燃えないな。どうやったらいろいろ落ち着きだぞ。だってお前の結構置けてったじゃないか。あ、ビニールがお前。ビニールだったらすぐ燃えるんじゃないか。ほら、木とか葉っぱみたいに焦げがつかないような気がするけど。これこれね。ほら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 。お、来ました。来た。来たけど見ててください。葉っぱまで来てない。もうちょっとつけてみる。いや、大丈夫だろ。いけばいける。いけばいける。これがもうちょっと燃えればいける。うん。上の方燃やしてやれよ。待って、いってる。第2号機、走ん。なんかしょぼくねこれ。しょぼいね。だいぶしょぼいな。おお、来た。来た。どうだ。いや、待って、燃えてる。結構燃えてる。ほら。だいぶ増してきたね、これは。いいね。けどさ、坂田、ここでさ、さっき針みたいの見つけたじゃん、俺が。あれにさ、魚刺して焼いてみたかったよね。おー、すごいです。焚き火ができましたね。けど焚き火ってね、なんかまだちょっと全体的に燃えないと。どんどん燃え上がっていくから。で、消すときは、水を、あそこの水を、かければ、ペットボトルに入れて、そう、バーッとかければ。かければ、風にもなんないしさ、一石二鳥やな。一応ね、ペットボトルはね、持ってきてるんで。そう。水用意しとけよ。まだ消さないけどな。もうちょっと燃えてくれればいいんだよ。あとはもう風が良好なんだから。だからね、なんか焼きたいよね。何もいないけど。なんか虫いればいいよね。虫、食わないけどさ。魚焼きたいけどさ、水産用持ってきてないじゃん。今このようにだいぶ燃え上がってきました。お、いいね。すごい、焚き火だ。葉っぱが足んなく、タバコも燃えてるから、タバコ燃えてなくない？タバコが燃えたらもうちょっと燃えると思う。楽しいんだけどね。すごい。火のとこにいないからちょっとつついてから。こうやってね、火の管理もうちょっと火を管理をしていくと。タバコ燃えたぞ、坂田、ほら。おー、すごい。なんかほら、サドルのところが燃えてる結構。俺らさ、これ火つけたはいいけど、何のために燃やしてるのか。焚き火を作るっていう。あ、おい、虫いたぞ、虫。おお、虫がいました。お前、火のところに行けって。いや、ダメだよ、燃やしたら。逃げたよ。ダメ。それ何？ゴキブリ？ゴキブリじゃない、燃やそうもん。いや、いいよ、燃やさない。苦手なんだよ。俺も苦手だよ。すい。ごい。殺すことすらいい。燃えてきましたね、だんだん。この皮とかがやっぱりなんだろう、結構なあれの木の根源になってるのかな、こういうの思います。こうやってね、火を燃やして焚き火。もうちょっとなんかバーって火もうちょっ
欲しいよね。ないよ、魚なんて。なんか燃やしてもいいけどね、焼き食べてもいいけど。どうせなら肉とか買ってきてからさ、ね、いや、火で直接つけたら多分焼けちゃうから、なんか網かなんか。針、串みたいなのを買って。そうそうそう、買ってきて、刺して置いとけば焼けるかな。あれでさ、細い木の棒をさ、カッターかなんかで削ってもそうそう、それもいい。だいぶ火力が強い、これ。どんどん。そう、火力をもっと追加しないとダメだ。これ火の棒とか火力。もっと葉っぱとかも入れれば燃える。で、火が、変なとこ行かないように、ちょっと火を置かないと。ある程度火をなんか、限定しておかないと。じゃないと、こっち側に風ついたらこっち側を塞がないといけない。そうだね。こんな感じで。お前なんかすげえ。おお。もうちょっと上から石を持ってきて。持ってきて。石を持ってきて。石持ってきて。すごい。焚き火です。こちら焚き火でございます。石を持ってきて、でもだいぶ火が弱まってきた。木とか入れればもういいから。それはいいよ。だいぶ木とかなんかあった。なんか網みたいなカゴ。これ燃えるのかな。やってみて、実験で。燃えは鉄だからこ燃える。ちらが、この木が燃えるかどうか確かめてみましょこれ鉄だよ。これ鉄だって。なんか匂いすごいね。う。すごい。プラスチック焼いてるからさ。俺頑張って火が消えないようにしとくから。いつかサバイバルしたいね、ここでは。お前のライターと俺らの頭脳で。で、魚をほら、鉄はつかんで。鉄だから。火ついてるよ、これ。だけどさ、鉄でしょ。ってことは、上でなんかさ、肉とか魚とか焼いたら、おお、いいかもね。上はしないから。ほら結構燃えてるじゃん。これが一応火のカバー用として、こうやって火をカバーする。逃げない、風で流さない。絶対これが燃えてるから匂いする。変なところに行かないように。おお、スポンジも燃えてるかい？すごい。肉の代わり、今回はな、魚と肉の代わりの。いいな。だいぶ、それはね。これは一応火のカバーとして。今度からこれ残しとかないとね。捨てたらいけないね、皮とかに。結構火してないこれ。来てるね。だいぶ、おお、チャンプファイヤーになりました。すごい。大丈夫だと思ってた。だいぶ別に住宅があるわけだ。おお、すごい。だいぶ燃えてきました。見られてるけど別に大丈夫だと思う。ちょっと待って、ちょっと火力出てない。火力こんなになってしまいました。一応水込んで、ペットボトル入ってる。わあ、やばい、やばい、火力がやばいことになってきた。好きだよこれ。おっ、
ばいぞ、これは。いや、消すっていうか、ある程度やめた方がいいです。おお、突応はけ、突応はけ。はけってて、ちょっと火が強くなりすぎたら、早めに消した方がいい。おお、これぐらいでいいよ。ちょっと一時は、やばいことになりそうでしたが。網取れてない？焼けてない？焼けてるね。やばいね。もうこれぐらいでいいよ。ちょっと一時はね、やばいことになるかと、勝ちレベルになりましたけど、なんとか弱めることがで多分きます。普通のキャンプファイヤーがあんぐらい。まあ、あとはこういうのは全部川に流せばいいから。もともと川から拾ってきたものだからね、こういうの。持ってきたやつじゃないから、川に誰かが不法投棄したものを、使ってね。川の中に捨てるのもある。でも本当はね、本当はこういう風にね、川をね、本当はこういうのはほら、なんか不法投棄したらダメで、燃やしてちゃんとね、始末せないかん。本当はね、こうやって。これ燃えてねえから、全これぐらいでいいよ。さっきのはちょっとチャンプファイヤーみたいになっちゃったから。すごい。部。なんか焼きたいよね、ほんとね。焼けるといいね、焼き鳥缶缶とか。カンカンなんか焼けるといい。この網使えば焼けそうだ気もするけど。焼けそうな確かにだから、入れ物だけ残して、いらないものは川に捨てるっていう、あれで。すごい。前さ、盾作ったけどめっちゃ燃えてんじゃん。だからこういうことだよ。一個の火だけで家が燃えるってのはこういうことだよ。だからタバコの一つの煙だろうけど、それがなんか燃えるものに沈下して燃えるものに答えはあるんだけど、タバコを一つで燃えなかったから今回は。燃えるものにね、付着してしまえばこのような事態になりかねない。だからこれがもしね、これが家だとするじゃん。ただ家だとするじゃん。でもこれぐらいの炎じゃん。でもここに草があったら燃え上がるわけだよ。ちょっともっとさ、ほら臭かったりあれね、タバコも入れたから変な匂いになってるんだよね。タバコどうなったか見たいよね。見れないけどね、中はだいぶ。消さないと見えないけどね。すごいことになった。そうか。ほら、だから鉄棒あるんだ。これでつついたりしたらほらできるじゃん。これをこう置いて、上に置いて。お前上で焼いてどうすんだよ、鉄棒。これ貸して。これ焼く？これをここにこうやって。で、ここに魚乗せたいよね、刺してね。いいね。焼くのも。で、ここで焼いて、ほら、これさ、石で叩く。それ。これ金作れるんじゃねえ？ここで焼いて。叩いて。焚き火っぽくなったな。はい、ということでね、今回はここまでということで、ご視聴ありがとうございました。まあ、焼きたいけど。